2024年1月3日翔平 TV 前原スポーツさんの毎年恒例となってますが来店イベントを行っていきたいと思います。普段より、お安くなっているのと、私とじゃんけんをして勝つとさらに割引といった、そういうイベントだったり、それでは1月3日、お会いできることを楽しみにしております。それではありがとうございました。本日は約半年ぶりに坂戸ボーイズへ潜入します。はい、これで、ね、変わりました。新グラウンドでの練習に直撃します。やったそうやったそう。違うやって。これバットって何に使ってんの？竹？竹です。重さとかなんか、やっぱ冬の時期だから重いの使うんじゃないの？使ってる？これ重い。いや。使ってない。使ってないっす。そんな時にいいバットがあります。はい、こちら、はい、ワールドペガサスの練習用バットです。これはこの赤い部分で打ちます。はい、ここに当てます。当てる練習と、はい、グリップの部分が分厚く ぶっといんで、はい、ちょっとこうしっかり持たないと振れないっていうので、重さ950なんだけど、ちょっと振ってみてもらえますか。はい、950にして重くないでしょ。はい、でしょ。俺まだ打ってないんで初打ちちょっとやってもらっていいですか。はい、しっかりやばい。でちゃんと当たったかちょっと感じてもらって、当たってなかったら多分違う打感になると思うんだよね。当たってる？どう？音違う。なんか変なとこ打ってみて、はい、変なとこ試しに。どう？音違う、ちょっと。打感も違う。はい。はい、軽いっすね。軽い。あ、打感が軽い。ちゃんと当たると？はい。なるほど。ちゃんと当たんないと痛い。痛くはない。痛くはないんだ。はい。はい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 。あ、ちなみに名前聞いてなかった、ごめん。名前。福田です。福田龍斗くん。はい。お願いします、龍斗くん。今いい。はい。今いいんじゃない。なるほど。今で良くないでしょ。はい。音良くなってるね。良くないよね。今先っちょ。そう。音が良くないんじゃない。ちゃんと当たると打感がない感じがする。はい、で上とか左右に当たっちゃうとバットが負ける感じ。はい。オッケー、ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。前で。今の打球が無になれば OK。死んでいく感じ。あれ？あの、カイダです。カイダくん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。スイングいいな。うまい。え、どうどう。あんま感触ない。あれでしょ、それはいいんで。感触ないのは OK。 で、ちょっと、あえてここら辺でやってみて、頑張って。どう。なんか変な感じするでしょ。そう、無が一番いいのね。うまいな、なんか。やばいやばいやばい。なんかわかる。なんとなくわかる。打ってて。ちゃんと当たってるときはどんな打感をしてる？なんか感触ない感じ？ある？結構あります。ある。で、ちょっと変なとこ当たっちゃったら。変なとこ当たったら。痛いとか。はい。ここら辺に。ビリビリってくる。なるほど。小太郎です。小太郎くん、ナイスバッティングでした。ありがとうございました。まあこういうバットもあるってことで、もしなんかどっかで見かけたら、あ、打ったことあると買ってみようかなとか思っちゃったら、まあ自分の技術向上のためによかったらお父さんとかに頼んでみてください。はい、いいと思ったらでいいですよ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ライドは綺麗だよな、ホームが。ほんと綺麗だな。やっぱ僕らが上げたバッテがいいっていうのがやっぱ一番にあるかもしれないです。あ、もうこんなボロボロだったのか。これかっこいいなと思って。ヘッドを走らすから
ヘッド走らせるイメージで。おお。はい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 、これ赤いとこで当てるっていう、はい、ちょっとグリップが太いからしっかり持たなきゃいけないっていう、このパワーもつくし、危ない危ない危ない、ちゃんと当てましょう。オッケーオッケどう？当たってる感じわかる？わあ、なんかもう軽い。軽い？はい、あ、打感軽いと、あ、当たってんなみたいな。はい、ちゃんと当たってないと？なんか痛いとかないですか？ちょっと痛いっす。さっきあのコーチが、はい、痛っ！痛っ！って言ってたけど、はい、こいつまださ、リベンジ成功。いいね。ライドくん。オッケー、ありがとうございます。はい、下の名前聞いていいですか？ライです。ライくん。ライです。ライくん。一年生。はい。よろしくお願いします。お願いします。初出演。はい。出演したことある？いや、インフルエンザとコロナでだよね初見かもしれない。よろしくお願いします。お願いします。2年生です。2年生、はい、ガチで初だな、じゃあめっちゃスイングいいじゃん。怖いやん、さっきまで。普段なんか何番打ってるとかあるんですか？あー、だいたい4と5っす。4番と5番？はい。マジ？え、1年生の大会1年生主体で、はい、すげえな。自分のなんかアピールポイントはありますか？うん、スイングが強いことと、うん、スイングスピードが速いことです。マジ？あ、ちなみに少年野球ってか出身はどこですか？霞ファイヤーズです。霞ファイヤーズ、川越市の霞ヶ関霞ファイヤーズ。はい。何ファイヤーズ？高木キタンタレスです。え、高木キタンタレス。あ、高萩来た。あんたです。高萩来たってことは、その向かいに酒坊のグラウンドがあったよな、昔の。あったあったよね。トラップしなった。素晴らしいな、はい、強いな、マジで。はい、マジ強いな。え、このスイングっていうのが昔から、少年野球の時からずっと、はい、あ、少年野球の時のバットは何使ってた？ブラックキャノン。マジ？ホームランとかなんか何本とかある？うん、15本15本打ってるの。これ本当は持ってる？いや、結構ガチで。絶対ね、いや、入れたこともまあちょっとだけある。ランホン結構いいよね、少年野球って。多いっす、ランホン。今の酒坊入ってからホームランは2本打ったの？はい。すごいな、ガチなやつ。じゃあそんな、ライ君にとっておきのバットがあるんで、この長距離ヒッター向けというか長距離を打てる練習バットになります。先端が重いんですよね。重さ 900g で、ここに全部重さがあるんで、ヘッドを効かして打つことによって、ヘッドが速いとボール来るでしょ。ボールが来てヘッドが速いとさ、強く当たるんだよね。ボールに強く伝わるから遠くに飛ぶって、遠く飛ばしたいじゃん、はい、それに持ってこいのバットなんで、よかったらティーをしてもらって、はい、バットが長い分ちょっとほんとこう前で、そう、前で捌くとやばい、いいです。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。それではアイシャオー。そう
翔平 TV 2022年 T シャツ販売1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。これ着て野球やろうぜ。